こいつはひどいね。水を引くために根こそぎってやつだ。おかげであいつらは巣を作る場所を失った。山は誰かのものではない。人のものでも鳥のものでもない。だがあの鳥はこの山の営みの一つだったろうさ。そうだな、前田刑事。さすがは関東一の忍び風魔子だろう。名乗る必要はなさそうだ。風来の身の犬が何しに失せた。棟梁、上杉謙信が関東へ侵攻、いかがいたしましょう。その謙信公に惚れて押しかけ助っ人に参上ってやつだ。わかった、行こう。山の営みより人のこの戦が大事かい。何者にも離れがたいものがある。僕はうつけなんだ。鉄砲の音で気絶しちゃうなんて。臆病者は死んだ方がいいんだ。臆病ではいけないのだ。ああ、当主になるには臆病じゃダメ。勇気がいい。臆病が良い。勇気はダメだ。恐れを知らない人は傲慢になるだけだ。山や川を独り占めし好きに荒らすようになる。それは良い当主か。あ、お化けさん、僕が変な勇気なんか持たないように見てて。いい子犬だ。契約しよう。てめえと最初に会った時の夢を見た。ウヌはあの時の言葉を守る。いい子犬だ。契約守ってくれたな。無論。抜かせ。てめえの中身は代替わりしてんだろうが。だが、ありがとよ、お化けさん。我は混沌の風、ウヌは天衣無縫の雲。我らは秩序の中では生きられぬ。だからあんたには死んでほしくないのさ。あの山をもう一度見に行ってくれぬか。小太郎、来るな。こうやって天下は秩序へと近づいていく。金と権力と数が支配する秩序へとな。座教もここまで。我は生きている。今の攻撃を避けるため力を使い果たしたが。あんた正体子犬だったの。いずれ我は言葉すら話せなくなる。我の保護頼めるか。